な。ああ、思ってたより早かったじゃない。どうして？ねえ、僕を姉さんの病室に行かせてどうするつもりだった？あ、だからこんなに早かったのか。なあ、何の話をしてるんだ？さっきの電話は姉さんだったんだよね。気づいても気づかなくても。どうして？だってもう気づいてるんだよね。うん。おい、僕が病室に行けばそこには入院中の姉さんがいるんだよ。そしてそこで僕は確信するだろう。葉月さんが妹さん？なんだか。そう、姉さんはいつから気づいて？結構前。どうして？だって自分の病室に戻ったらさ、もう一人の私はね、最初はね、意味がわからなかったよ。ああ、だから私は考えたの。その答えを知るために秋葉原の街に出た。私はこの街であの頃みたいに水木と朝日くんと遊び、きっとそれが。それじゃあ葉月さんは？うん、違うよ。え、姉さんを産んだのは。やっぱりそこまで気づいていたんだね。どうして水木が？僕はずっとあの頃に戻りたかったんだ。だから僕は。うん、そうだと思う。ううん、させなきゃいけないと思ってた。そうすればまた3人で遊べるから。だけど。どうして？だって2人はもうあの頃の無邪気な2人に戻れたんだから。姉さん、もうシャキッとしなさい。それじゃあ張り切って妄想を壊そっか。だけどそんなことしたら。だってまだ見たことないんだよ。お姉さん見てみたいな。もう何それ。うん、もちろん。だってせっかく元気な体を手に入れたんだよ。なのにしょんぼりしてたらさ、もう一人の私に顔向けできないじゃない。ほらほら。いや、うん、それじゃあ準備はいい？ああ。それじゃあ。当たり前じゃない。お相手は1名様です。やっつけちゃいましょう。無理しないでね。追いついて。どっちから行くよ。危険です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 。
二人とも、お疲れ様。なんだか照れるな。僕の姉さんに照れないでもらえるかな。別にいいじゃんか。わお、モテモテだね、私ってば。あれれ？きっと、終わらない今日が続く限り、妄想が消えることはないんじゃないかな。だけど、終わらない今日が終わったら、その時が、本当のお別れの時ってことだね。はあ、どうするかはもう決めているんだよね。そして全部が終わったその時は、その時はこの前の話覚えてるかな。ゲームの話ですよね。うん、そうだよ。懐かしのゲームで私と遊んであげてほしいかな。それはちょっと約束できないかな。あ、どうして？
遊んであげてじゃないでしょ。だって姉さんも姉さんに変わりないんだから。そっか、ありがとう。全部が終わった時、その時にはまた昔みたいにみんなで一緒に遊ぼう。